真実。なぜ今頃、1700人投入した捜査員がたどり着いた真実とは。山梨キャンプ場女児行方不明事件、ずんだもん&ゆっくり解説。2019年9月、山梨県のキャンプ場で小学1年になる少女が失踪した。それから2年8ヶ月の間、少女の消息はわからないまま。そして、この失踪事件は悲しい結末を迎えてしまう。僕はずんだもん。ごくごく普通の家庭に育ったごく普通の小学生。見た目は子供、よろしくお願いします。ずんだもんは家族と共に山梨県真鶴郡道志村にあるキャンプ場へ来ていた。自然いっぱいでのどかな場所だね。隣の場所でも家族がキャンプしている。みんな楽しそうなのだ。お母さん、すごい人数の人たちだね。どこかのグループなのかな。あの人たちは子育てサークルで知り合った人たちみたいだよ。さっき水道に行った時に聞いてみたら、子供もずんちゃんと同じくらいだって。へえ、それは気が合いそうだね。そこの緑色、俺たちと遊ぼうぜ。なんか言い方が気に食わないけど、まあいいや、遊ぶのだ。この日、子育てサークルで知り合った7家族27人はお昼の12時頃にキャンプ場へ到着。子供9人がキャンプ場から150メートル離れた沢まで遊びに行った。15時か、夕飯まではまだ時間があるな。綺麗な沢だな。ねえ、待って。他の子供たちが沢に向かってから5分後、グループの中にいた小学1年生の女の子がみんなの後を追って沢へ向かう。この時少女は一人で向かったという。僕は一人で先に戻ってきたけど、なんか大人たちが騒がしいぞ。お母さん、どうかしたの。ずんちゃん、女の子を見なかった。小学1年生なんですって。一人で沢に向かったらしいんだけど、姿が見えないって言うのよ。確かに、みんなで沢で遊んでいたけど、僕は先に帰ってきちゃったし、帰りの道でも女の子は見かけなけなかったとな。大人たちは子供たちを沢へ迎えに15時50分頃に行ったが、16時に女の子がいないことが判明した。沢で遊んでいたのは15分ぐらいだよ。その間にどこかに行くかな。みんなで近くを探しているんだけど見つからないらしいのよ。17時頃に警察へ連絡し、警察と消防による捜索が行われた。しかし発見には至らない。22時でその日の捜索は終了している。なんだろう、キャンプ場は安全な場所だと思うんだけど、大人たちが一生懸命探しても女の子は見つからないのだ。キャンプ場からそんなに離れているわけでもない。少女がいなくなる直前の状況について母親はこう語っている。みんなよりおやつを食べ終わるのが10分ほど遅くなったんです。そしたら娘は私に、みんなのところへ行ってもいい？と言ってきました。いつもなら何も言わずに行くこともあるのですが、あの時はわざわざ私に聞いてきたんです。いいよ。私はそう言って娘を見送りながら娘の成長を感じていました。その時のニコッと笑って嬉しそうに走っていく姿が目に焼き付いて離れません。翌日も捜索が行われたが、少女は見つからない。その後、陸自やヘリを使った捜索が行われ、捜索に動員された人数は約1400人。それでも見つからなかった。ボランティアの人たちも一緒に女の子を探しているみたいだ。少女の母親はテレビの取材に答えているぞ。皆さん、どんなことでもいいので情報をお願いします。当時、少女の母親は失踪現場となったキャンプ場で取材に応じ、情報提供を呼びかけていた。しかし10月3日、警察は捜索を打ち切ることを発表。全国に情報提供を求めた。ねえずんちゃん、このお母さんの呼びかけにいろんな反応があるみたいなんだ。かわいそうとか心配だけじゃないの。多分だけど、みんなの記憶にあるのは、取材に答えていた人が犯人だったっていう事件のことだろうね。お父さん、そんな事件あったの？昔、母親が自分の子供と子供の友達をマルしたって事件があったな。そんな事件があったのか。2006年4月に、秋田県藤井だるま町で起きた母親が娘をマルした事件。母親は娘がいなくなった後、テレビの取材に応じており、そこで情報提供まで呼びかけていた。そういう事件があると、やっぱり人は疑ってしまうのかな。でもな、ずん全員がそうだってわけじゃないんだよ。
その事件と今回の女の子がいなくなった事件を結びつけて母親を責めるのは早すぎる気もするのだ。母親はテレビや SNS を使って積極的に情報提供を呼びかけた。しかしこの行動が逆に批判を浴びることになってしまう。うわ、ネットを見てみたけど結構なことが書いてある。母親がやったんだろうとか、早く母親を捕まえろとか、そんな事実もないのにこんなこと言っていいわけないじゃないか。その後もネット上には母親が犯人だという書き込みが続き、母親が捜索のために必要な資金を募金で募ると炎上。これも過去に自分の子供を難病に仕立て上げて募金を募った事件がイメージとしてあるのかもしれないな。何でもかんでも過去の話と結びつけるのは良くないのだ。あら、髪型変えたのね。母親がテレビに出演した際に髪型が変わったとして炎上。むちゃくちゃだなおい。母親に対する誹謗中傷は止まらず、ついには逮捕者が出るまでとなった。お母さんを誹謗中傷した人が逮捕されたみたいよ。2020年9月と10月、2名の男性が逮捕される。いずれもネット上でブログや SNS を使い、母親が犯人だと言っており、マルスとおぼろした者もいた。その後母親は運営会社に投稿者の情報開示を求め、大阪地裁に訴えた。地裁は住所や氏名などの開示を命じた。どんなことでも勝手な憶測で話をしてはいけない。事件から2年が過ぎた。ボランティアによる捜索活動やチラシなどが配られていたが、事態は思わぬ結末を迎えた。ズン、女の子が見つかったぞ。本当なの？ああ、それが2022年4月、捜索していた。ボランティアによって子供のものとみられる頭の骨が発見された。すぐに警察は発見現場付近を捜索する。そこで子供の靴や靴下が発見された。この時点で DNA 鑑定すればすぐにわかるのに、実は頭の骨の DNA 鑑定では個人の特定はできなかったらしい。骨なら何でもいいってわけではないのね。その後も新たに人間の骨と思われるものが発見されていく。最初の段階では特定できなかった頭の骨なんだけど、どうやらミトコンドリア DNA 鑑定で母親との親族関係が証明されたらしい。ミトコンドリア DNA は母親からだけ受け継がれる DNA らしいわ。普通の DNA 鑑定より採取できるものが多くて鑑定もしやすいんだって。だから母親との親族関係って言ったのか。その後発見された肩甲骨の骨で DNA 鑑定を行い、その骨が少女のものであることが判明した。肩甲骨の骨は人間の生命維持に不可欠な部分なんだ。それが骨になって見つかったってことは亡くなったと考えるわよね。そっか、なんで亡くなったのかは明かされているのかな。警察は少女が亡くなったことは発表しているのだが、死因については特定できていなかった。骨が発見されたところは警察がしっかり捜索していたはず。確かにあんな人数で地上と空から捜索していたもんね。それなのに2年経って出てくることってあることなのかな。関係者によれば骨の一部はキャンプ場から600メートル離れた林道近くの沢で見つかっている。その後も当日少女が身につけていたものがどんどん見つかっていった。ネット上では女の子が誘拐されたって言ってる人がいるな。確かにあれだけ探しても見つからなかったんだから、そう考えるのも無理ないかもしれない。誘拐犯が時差で捨てたという仮説が生まれていたが、その一方で単純に転落してしまってたという見解が強くなっていく。その他にも熊に襲われたのではという説も生まれていたけれど、それも遺品の発見などの考え、信憑性はなかった。どうやら壺骸骨が発見された場所は失踪当時の捜索ではしっかり調査されてなかったみたい。発見されたエリアはタコ台にあって、好奇心からタコ台に登って転落したんじゃないかって話を。いろいろ整理していくと、あの日沢に向かう途中で高い場所に登って転落した。その時に頭蓋骨を骨折してそのまま亡くなってしまった。落ちた時に土や葉っぱが女の子を覆いかぶしてしまい、2年間の間に雨や風でその土や葉っぱがなくなって遺体が見えてきたってことになるのかな。警察もそのように考察しているよ。そっか、見つかってよかったけど、
生きてて帰ってきて欲しかったのだ。その一方で、少女の性格から考えて、高台に行くかどうか、その部分に不可解な点があると母親も語っている。少女が発見された場所はキャンプ場から出て整備された道から、その横の道もない急な山に入り、とても傾斜がきつく慎重に歩かなければいけない。大人の足でもかなり時間のかかる山奥だった。はっきりと道だとわかる整備された道からその脇の山に入ることはまず考えられません。歩いて数分で回りきれるキャンプ場内で遊んでいた娘が、友達を探しているのに理由もなく山をどんどん登るとは考えられません。私も家族も事故ではなく、娘は何らかの事件に巻き込まれてしまったのではないかと考えています。大人でも入るのが難しい場所に小学1年生が入っていくのはちょっと難しい気もするね。家族は少女の性格からしてもこのような場所に行くことは考えられないと話している。捜索自体もそんなに危険な場所に子供が行くことは考えにくいと、捜索をしっかりしなかった。そして骨と共に見つかった遺品についても、専門家からは靴や靴下が数メートルしか離れていない範囲で発見されていることが不可解だと指摘されている。遺体が発見かとどこまで雨水や風で流れてきたと想定する。その場合、狭い範囲内に集まったことに違和感が残る。また警察発表によると、靴はそれほど劣化していないとされた。雨風に加え雪も降る地域である発見現場で、そんな状態で2年7ヶ月も放置されていて劣化しないということがあり得るのかと、不可解な点について指摘している。しかし誘拐などの事件性については、第三者が捨てに来た可能性ももちろんあるが、遺品だけならまだしも、遺体の一部までわざわざ持ってくるのは犯人からすればリスクが高いと思う。全く違う場所に遺棄するなら理解できるが、誘拐か不明になった場所に遺棄するというのは考えにくいと、やはり事故の可能性が高いとの見解を示している。時間が経ってしまっていることから捜査が難しいのかもしれない。お母さんは情報提供を今も呼びかけているみたいよ。この3年の間に少女の家族は周りからの様々な目にさらされ、辛い思いもたくさんしている。お母さんがテレビに顔を出している一方で、お父さんは顔出ししないことから、お父さんが何か知ってるんじゃないかなんて話も出てみたいだよね。キャンプの当日も一緒に行かなかったって話もあって、それが子育てに無関心なんじゃないかと疑われていたみたいだね。それも違うんだろう。そうなのよ。お父さんも捜索にはしっかり協力していたし、実際のお父さんは子供思いで責任感の強い人だったらしいわ。一部では両親は離婚したという情報も流れていたが、定かではない。近所の人の話では、父親は娘が行方不明になった日に目を真っ赤に泣き晴らしながら近所を訪ね歩いていたそうだよ。そんなに子供のことを思っていたのに子育てに無関心だって言われるのは辛いよね。お母さんがある時から結婚じびれをしていないって言われていて、そこから離婚説が出たらしいわよ。どうやらこの事件に似た小説が妻の不倫を書いていて、そことリンクしてしまった人たちが離婚説を唱えたって話もあるぞ。でもお母さんの SNS には毎年結婚記念日の話が出ていて、離婚したって話はないらしいよ。母親は少女が失踪してから発見されるまでに様々な取材に応じており、自身の気持ち、そして家族のことも話していた。娘を探すために SNS で協力を呼びかけ始めたら、娘が歩行不明になってネットができる神経がわからない、普通だったら寝込むはずと非難されました。でも私が倒れたら探してくれる人がいなくなってしまうと思い、体も気持ちもギリギリの状態でしたが、やるしかありませんでした。ネット上で脅迫メッセージが寄せられた時の気持ちを、自宅に行くとツイートされるとやっぱり恐怖ですし、なかなか中傷はゼロにはなりません。でもインターネットを使って情報を呼びかけることも私にできることの一つだと思っているので、何があっても続けますと語った。そして少女の姉である長女は一時不登校になっている。母親は後にこのことについて、
8日不明になって20日間ぐらい私はキャンプ場にいたので、長女はおじいちゃんおばあちゃんに預けていました。学校でどこにいるんだろうね、大丈夫と聞かれるたびに、長女は気を使って大丈夫と答えていたそうです。私が自宅に帰ってきた日に、みんなに聞かれて答えるのが辛い、みんなあの子のお姉ちゃんって呼ぶ、自分が自分で亡くなっちゃったと泣き叫んだんです。もう学校にも行きたくないし、誰にも気なんか使いたくないって。そんな長女も時間を経てその気持ちが変化していった。毎年娘たちの誕生日が来るとディズニーランドでお祝いしていました。去年の長女の誕生日に、久々に行こうかと聞いたら、妙子が帰ってきてから一緒に行った方が楽しいから行かないと言われたんです。ああ、とても強くなったな、私も強くならなきゃなって逆に励まされました。自分の家族が突然いなくなって、いろんな情報が世の中に流れて、長女さんも辛かっただろうな。子供心に悲しいだけじゃなく、自分が亡くなる感覚って、これからも長女さんのケアは必要だと思うぞ。そして少女を待ち続けたのは家族だけではなかった。少女の机には2年生、3年生の教科書が並んで、母親がいつ帰ってきてもいいようにと少女の名前を書いていた。通知表には出席日数は0、学習の評価はなかったが、学校での様子について母親が明かしている。通知表をもらった後に聞いたんですが、毎朝の健康観察で先生がスムセの名前を呼ぶと、クラスの子たちが待ってるよと返事をしてくれたそうです。1年間毎日続けてくれたということで、それを聞いた時には涙が止まりませんでした。折り紙で娘の人形を作ったり、手紙を書いてくれたりした子もいました。娘は学校が本当に大好きな子なので、こういうお友達の元に戻してあげたい。少女の友達から寄せられた手紙には、かわいいね、帰ってきてねと書いてあった。担任の先生が帰らぬ少女の通知表に記した言葉は、クラスには毎日娘さんの存在がありました。女の子と関わる多くの人たちが女の子の無事を祈って探し続けていたんだね。だからこそこんな結果になったことは本当に痛ましいことだ。お母さんは自分を責めていたはずよ。母親は娘がいなくなった時の自分の気持ちをこう語った。私がついていってさえすればこんなことにならなかったのに、何度も何度も何度も同じことばかり考え、自分を責めるしかありませんでした。みんなが遊んでいた場所までは100メートルもありません。大人たちもすぐに合流したので、空白の時間は10分ほどです。それなのに消えてしまったんです。娘は何の痕跡も残さずに、自分が一緒にいたら我が子はこんなことにはならなかった、親としてこんなに辛いことはないわ、どんな気持ちで娘さんを探し続けていたんだろうな。誹謗中傷にさらされながらも、母親は娘を探すことをやめなかった。多くの人に呼びかけようとテレビの前に立ち続けた。その姿を応援する人も絶対たくさんいたはずなのだ。母親は応援の声については、今では SNS のメッセージのほとんどは無事を祈っていますとか、絶対に戻ってくるから大丈夫と声をかけてくれる人ばかりで励まされています。当時私を非難していた人の中で、支援してくれるようになった人もいると語り、応援してくれた人たちの声が力になったと話す。母親の SNS は2022年の6月で止まったまま、あの日からこの2年8ヶ月の間、娘が無事に帰ってきて、また笑顔で一緒に生活ができることだけを信じて活動してきたので、4月からの出来事にあたあと心の整理がつかず、今はこれだけしかお伝えできないことをどうかお許しください。その後ブログにて、娘の命について思いを語っている。少しずつ時間が経つにつれ、もし娘が家族のもとに帰りたいという思いから、動物に頼んで自分の体の一部を運んでもらい、あの場所で一人で自分を見つけてもらえるのを待っていたのだとしたら、母親の私がこのまま受け入れないと言い続けたら、娘が悲しむのではないかと考えるようになりました。このブログを書いた当時はまだ捜査中であったことから、少女の遺骨や遺品は家族の元へ戻っていなかった。警察の捜査が終わり、
手元に戻ってきた時には、守ってあげられなくて本当にごめんなさい。帰ってきてくれてありがとう。お帰りなさい、と伝えたいです。そして、長い不安と共に戦ってきた長女については、目の前にいる長女が、この現実と自分のペースで少しずつ向き合っていけるように、そっと見守り支えていきたいと思います。長女には、自分の人生を自分らしく過ごしていけるように、元の明るく元気で優しい普通の女の子に戻ってほしいと願っていますと語っている。もし女の子がどんな形であれすぐに見つかっていたら、辛い思いもここまで長引くことはなかったのかもしれない。我が子を手にかけるという事件があまりにも記憶に残りすぎて、真実を見誤ってしまう人もいたのね。それでも家族は少しずつ前を向こうとしていた。天国で見ている娘が悲しまないように、私も少しでも自分らしくいられるように、少しずつ自分のことにも目を向けられるようにしていきたいと思います。私たち家族にたくさんの温かいお気持ちをいただきまして、本当に本当にありがとうございました。少女は今自宅に戻り、家族と共に静かに眠っている。2年8日、月一人ぼっちで寒い場所で迎えを待っていただろう少女のご冥福を心より願って、やばまない。